なナギャ。レディンまで洗脳するとは。洗脳などしておりませんよ。あれは本人の意志で我々に味方してくれているのです。そんなはずがあるか。貴様を倒してレディンを取り戻してやる。それができればいいですね。しかし現実というのは時に予想よりも過酷にできているのですよ。王子、今参ります。邪魔はさせないわ。諦めたらどうだ。気を集う。私の手にかかって死ねることを。
て竜巻となる。この力、王子。まだだ。私が負けるのか。俺たちバルニャを甘く見るなよ。お前とは鍛え方が違う。せいぜい抵抗してくださいね。
闘気の渦巻き起これ。うおーっ